演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はチャンネル登録をどうかよろしくお願いします。ファミリーマートのスライスチーズとコロッケのスライスエグ両方を食べ比べていきたいと思います。うーん、どういう風に違うのかな。やっぱり、まあ、とろけるなので溶かさないと意味ないような気もしますけど、今回はそのままいただいちゃいます。はい、こちらが通常のスライスチーズで、こちらがとろけるチーズ。枚数はどちらも6枚なんですけど、ちょっと見てわかるように帯の色が違うんですね。表紙名書いてるので帯の色分けるのは何でなんでしょうか。では、だから8からの子が違うんだろう。味はどちらも同じですね。まあ若干違うのかもしれませんが、いわゆるチーズと聞いて連想するあのチーズの味です。で、成分もほとんど一緒なんですけど若干違うんですよね。ナトリウムが書いてあるのにこちら書いてなかったりとか、この違いがとろけるのかとろけないのかの違いなのかな。で、あと賞味期限も違ってて、まあどちらも美味しいので用途によって使い分けるようなんですかね。味としては先ほども言った通り濃厚なチーズの味で美味しかったのでこちらも点数とさせていただきます。チーズ好きの方にはそのまま食べるのもおすすめですね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞開演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。